1点拾うぞ。をツヨンショート。問題。ポリエチレンの燃焼は分解燃焼。これは正しいか？答えは正しい。ポリエチレンみたいなプラスチックは温められるとすぐ固体が燃えるんじゃない。まず熱で分解して可燃性ガスが出てきて、そのガスに火がついて燃える。だから燃焼の区分は分解燃焼だ。背骨はこれ。プラスチックの燃焼は分解燃焼。解いた問題がグラフで見えて、間違えた問題も簡単に復習できるオツヨンサイトは、画面下のチャンネル名をタップして、プロフィールのリンクから覗いてみてね。